こんにちは。野菜の日チャンネルです。今回はルクルーゼから発売されたばかりのパン焼き用の鍋を使って作る大きなベーコンチーズブレッドをご紹介します。このブレッドオーブンはドーム型の蓋が蒸気を循環させるので、表面はパリッと中はしっとりと焼き上がるように設計されています。内側はマットブラックホーロー加工なので、パン生地や食材がくっつきにくくなっています。直接生地を乗せて焼くと、パンの底面までこんがり綺麗な色に焼き上がりますし、クリスピーな仕上がりになります。今回はこのブレッドオーブンで美味しい食事パンを作りますので、最後までぜひご覧ください。まず容器に強力粉、砂糖、塩、ドライイーストを入れます。粉類は先に混ぜておきます。40度くらいのぬるま湯を加えて混ぜ合わせます。粉っぽいところがなくなったら、生地をカードで切るようにしながら混ぜ合わせます。生地の向きを変えたり、裏返したりしながら2分ほど混ぜ合わせてください。混ぜ終わったら容器いっぱいに広げて、蓋をして室温で30分置きます。生地に混ぜ込む具を用意します。ベーコンは薄切りでもブロックでもいいですが、5ミリくらいの細さに切っておきます。30分経った生地を広げて、ベーコンとシュレッドチーズを入れます。生地で包むようにしたら、カードで切り分けて重ねていきます。生地を少し広げて具のない部分を切り分け重ねます。これを何度か繰り返すことで生地の中に具が均等に混ざっていきます。程よく混ざったら生地を中心に寄せて2倍の大きさになるまで一次発酵を取ります。寒い季節は60度くらいのお湯で容器を温めると発酵が進みやすくなります。ブレッドオーブンの準備をします。鍋の底にオリーブオイルを塗ります。使い始めは特にたっぷり塗ってください。何度か焼いて油が馴染んできたら薄く塗る程度でも大丈夫です。鍋底の凹凸は焼き上がったパンの底に模様をつけてくれます。生地が十分に発酵したら、表面に強力粉をたっぷり振ります。容器と生地の間にカードを差し込み、容器を逆さにして生地を自然に取り出します。手に強力粉をつけて、広がった生地を中心に集めながらガス抜きをします。最後は生地をしっかり留めます。上下を返したら表面の生地を張らせるように両手で回しながら形を整えます。ここでボール状にしておくとふんわりとボリュームのある形に焼き上がります。油を塗ったブレッドオーブンに生地を乗せ、蓋をかぶせて 1.5 倍の大きさになるまで二次発酵を取ります。寒い季節はオーブンや直火なので
鍋を少し温めてから生地を乗せてください。蓋をかぶせることで乾燥を防ぎ、生地の温度が保たれて発酵が進みやすくなります。その間にオーブンを220度で予熱をしておきます。生地が十分に発酵したら表面に強力粉を振ります。ナイフで十字の切り込みを入れます。強力粉を振っておくことでナイフに生地が張り付かず切りやすくなると思います。切り込みがきれいに開くようにオリーブオイルを垂らしておきます。蓋をして220度のオーブンで40分焼きます。私が使っているのは31リットルのオーブンレンジです。オーブンの庫内が狭い場合は天板を使わずに直接入れて焼くこともできますが、お使いのオーブンの説明書を確認してください。時間になったら取り出します。鍋がとても熱くなっているので気をつけてください。蓋を開ける瞬間が一番ワクワクします。表面の皮がパリパリに焼けていて、とってもいい香りです。切り込みもきれいに開いています。パンをすぐに取り出して冷まします。もし鍋に張り付いて取れないときは、そのまま30分ほど置いてください。張り付いたパンは鍋が冷めると簡単に取り出すことができます。パン底にはルクルーゼの文字とリング状の模様がつきます。生地の中の熱い蒸気を出してから切り分けてください。皮の部分はカリカリで、中はしっとりと柔らかく、とても美味しいパンになります。ベーコンとチーズも均等に散らばって、どこを食べても美味しいパンです。同じ作り方でアレンジレシピをご紹介します。強力粉に全粒粉を2、3割配合した素朴な生地には、くるみとチェダーチーズを混ぜ込んでみました。こちらもとても美味しい組み合わせです。今回のレシピで基本の生地作りができたら、あとはお好みの具に変えてバリエーションを楽しんでください。どなたでも失敗なく理想的なパンが焼き上がると思います。ぜひ作ってみてください。最後までご視聴ありがとうございました。次回の動画もぜひご覧ください。